こんにちは、レイナです。今回の動画は京都の旅編2本目なんですけれど、京都の旅2日目の朝と3日目の朝の写真を少し紹介していきます。今回の旅もライカ Q2 がお供です。ここは朝の5時半頃に行きました。清水寺は混雑じゃない時に行きたいなと思って朝早くに来て、で少し周りを散策しました。朝早かったので本当に誰もいなくて、なんかのんびりできました。のんびり朝涼しかったし、なんか過ごしやすい時間でのんびり。これから清水寺へ向かいます。と開くのが6時ということで、ちょっと警備の人がいてもう少し待ってくださいということで、はい、着いたのですが待ちました。少しずつ歩いていきます。私と合わせて5人ほどいたかな、5人ほど並んでました。みんな朝早いですね。私も朝早起き頑張りました。もうすごい壮大な景色で、もう朝からめちゃくちゃ癒されまくりました。遠くの方にちょっと動画だと見にくいんですけれど、京都タワーも映っています。ちょうど真ん中に見えると思います。ここからの朝の景色が最高に良かったです。なんだか幻想的で、本当に来て良かったなと思いました。でもこれやっぱり秋来たいですよね。あとは新緑の時と、すごい景色だろうなと思いながら、まあ、この時間もすごい、この瞬間も楽しみました。はい、そんな感じでいろいろと撮ってみました。なんかあんまり散策もできなかったんですけれど、少しは散策して歩いて下の方まで行って、あんまりのんびりはできなかったけど十分楽しみました。はい、京都駅に移動してきました。京都駅朝8時頃に戻ってきて、はい、こんな感じでゆるゆると京都タワーを見に行ったり、で夜の京都タワー行ってみたいんですけどね、なかなか行けないですね。また今度と言いながら伸びてしまって行けずにいるっていうのが、まあ、現状なんですけれど、次こそ行きたいですね。さっきの清水寺も夕方にやっぱり行ってみたいし、夕方見たい景色ってたくさんありますよね。でも朝は人が少ないので、とにかくのんびりできてよかったです。2日目のこの日の朝は福茶に行きました。駅ビルに入っていました。朝8時半からの営業で、その時間にちょうど入れたのでお茶漬けをいただきました。なんかやっぱり朝ちょっとあっさり食べれてよかったです。美味しかったです。ちょうど人気の席なのかな、その席も空いていたので、母と京都タワー見ながら
そこの席で朝のんびりしました。福茶で10時ごろから始まるというお茶タイムも行ってきました。ハーバルティースイーツペアリングセットを私は注文しました。母がハーブティーの方じゃなくてお茶の方の、あのフードペアリングのスイーツペアリングで、母はいただいていました。私の方のハーブの方は何種類もハーブとお茶のブレンドがあって、すごいそのブレンドが面白くて、で美味しくて、それに合わせたスイーツっていうのもまたすごく良かったです。あとおしゃれですよね。なんかすごく綺麗で可愛かったです。昔インスタで見てずっと行きたいなと思ってきたので嬉しかったです。はい、そして場所は変わってコヨーテさん。コヨーテのコーヒーはずっと気になっていて、エルサルバドルが大好きなんですけれど、そのコーヒーを出しているお店ということで気になっていたので行ってきました。駅からとっても近かったです。すごい便利な場所にあるなと思いました。また次行った時は違うコーヒーを飲んでみたいと思います。場所は変わって市場にやってきました。母と一緒に久しぶりに喫茶ソワレに行ってきました。1月にちょうど工事中かなんかでお休みだったので引けずにいたので、すごく嬉しかったです。私はゼリーポンチを注文しました。やっぱり相変わらず美味しくって、綺麗でキラキラ青い照明の中ですごい幻想的な時間を過ごしました。母はゼリーコーヒーを注文しました。本当に喫茶ソワレは癒されますね。大好きなお店です。何回か行っていますが、最近行列ができるようになったんじゃないかな。前は結構ゆっくり入れたんですけどね。でも相変わらず素敵な空間でとっても癒されました。近くまで来たので錦天満宮にも行ってきました。夕日の市場河原町かな、デパートの前ら辺で夕日に気づいて、あ、綺麗だなと思いながら過ごした時間です。おはようございます。この日は3日目の朝ですね。八坂さんにやってきました。ご挨拶です。中の方にどうしても来たい神社があって、そちらの方にもお邪魔してきました。悪縁を切って未来を切り開くということで行ってきました。
京都2泊3日の旅いかがだったでしょうか。今回も動画ご視聴いただきありがとうございます。いつもコメントもありがとうございます。励みになっております。ありがとうございます。それではまた。